はい、皆さんこんにちは。今日はですね、こちらの新型ノアボクシーで使われている 10.5 インチのディスプレイオーディオで、このオッドキャストを使ってテレビが見れるという話題をご紹介します。私もやっと2月の初旬か中頃ぐらいにこのノアボクシーが納車されるんですけれども、それに伴ってこのオッドキャストでテレビが見れないのかどうかということを検証をしてきました。で、結論から言いますと、こちらテレビが見れるということで、何ができるかと言いますと、走行中です。走行中でもテレビキャンセラーを入れなくてもテレビが見れてしまうと。今こちらシフトレバー入れたんですけれども、テレビが見れてしまうということです。まあ、これによって純正の GPS、 こちら純正の GPS がキャンセルされることがなくなりますので、ナビがまず使えるようになります。もう一つはこちら、こちらです。アダプティブクルーズコントロールが使えるようにもなるということで、テレビキャンセラーをつけてしまうと、このレーダークルーズコントロールというものが使えなくなってしまうという問題がありました。なので、テレビを見るか、この GPS を活かしてナビやアダプティブクルーズコントロールを使うかの、まあ、二者選択が迫られてたわけなんですが、このオッドキャストを使うことによって、それが改善されるということでご紹介をいたします。こちら、繋いでいただくとすぐにこういった画面が出てきます。で、今回のこのオッドキャストの音トゥリーというもの、何回かご紹介しているんですけれども、この HDMI の入力端子がつくようになったことによって、地上波が見れるようになっています。これが入力ケーブルになるんですけれども、この入力ケーブル、これはどこに繋がっているかと言いますと、テレビチューナーに繋がっております。テレビチューナー自体は別途買わなければならないんですけれども、走行中見ることが可能ですし、このオッドキャストを経由して、地上波をナビに接続すれば、テレビキャンセラーなしでも走行中テレビが見れて、先ほどもご紹介した通りで GPS をカットする必要がなくなりますので、純正ナビであるとかレーダークルーズコントロールが使えるようになるということで、今までなかったようであった機能というものが今回備わったということになります。今 D レンジに入れてるんですけれども、こういった状態でテレビがずっと映った状態になっていると、まあ、いうことになりますんで、テレビキャンセラー自体を使わずとも地上波が見ることができると、まあ、いうことがこのオッドキャストの HDMI のイン側の HDMI 端子の最大の特徴になっているということになります。こちら今幕開けの方で先行販売をしておりまして、あと4日か5日ぐらいで終わってしまいますので、まあ、ぜひ試してみたいなと思われている方は、こちら非常にいい商品だと思いますので、購入を検討していただければと思います。じゃあ、地上波を見るために、地デジを買わなければならないではないかという話になるわけなんですけれども、地デジも私も結構何を選んだらいいのかっていうことですごく悩みました。映りが悪かったり電波状況が悪くて、映るのか映らないのかいまいちよくわからんということがあったんですが、今回ご紹介するのはこちらになります。こちらの MAX WIN から出ております。これ Amazon でも出てますけれども、こちらの地デジのチューナーを今回使っています。これ賛否両論あるんですけれども、僕自身はすごく使える地デジチューナーだと思います。実際に今回この音トゥリーの AI ボックスを使ってちゃんと映るのかどうかということを確認したくて、MAX WINさんにお願いして、これを今レビューさせて実はいただいております。なので、これは非常に使えるということになります。で、これ自体は見ていただくと、
ここなんですが、HDMI 出力、それから RCA の出力がついております。で、かつ、アンテナ自体は、1、2、3、4、4つついているということです。ここに4アンテナ、4チューナーって書いてあるんですけれども、まあ、それによって非常に、このチューナー自体の感度というものも、まあ、そこそこいいんではないかと思います。高速道路を走っても120キロぐらいまでは確か使えるということで書いてあったと思いますので、まあそちら確認していただければと思います。で、これを私自身が使っていて、で、実際なんですが、この、おととい AI ボックスにつなげると、そのままの状態だと映りません、実は。そのままの状態っていうのは、この HDMI 端子を使って、オトトリーのイン側の HDMI 端子につなげても、実はつながりません。じゃあどういう風にしているのかということも特別に今回ご紹介をさせていただくんですけれども、実はこちら、コンバーターを使っています。アウト側が HDMI、インプット側が RCA という、このタイプのコンバーターを使っています。さらに具体的に言うと、先ほどご紹介したこのチデジチューナーがこの出力を RCA を使っています。で、この出力からこのコンバーターにインプットして、で、アウトプットを HDMI で出力して、こちらのオトトリーに入力をしていく。こういった形でナビに出力をするということをしています。わざわざ解像度が落ちるんじゃないかということを懸念される方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、思った以上に解像度はすごくいいです。特に地デジの状態で映ってる状態ですとすごくいいです。著作権の問題で今実際に映し出して見ることがちょっとお見せすることができないんですけれども、思った以上に悪くないということは、まあ、私自身も言えるかなと思います。なので、全然使えないこともないかなと思いますし、今こうやって私が喋ってますけれども、ちゃんと電波も受信して映ってるのがお分かりいただけるんではないかなと思います。非常にこれは使える地デジチューナーなのではないかなと個人的には思います。もうこれが嫌なんだったらテレビキャンセラーをカットするしかないということなので、まあ、今回私がご紹介したのは、テレビキャンセラー以外でも移動中に地上波が視聴できる方法ということで、まあ、今回ノアボクシーでご紹介をさせていただきました。ということで今回はですね、オトトリーのイン側の入力端子を使って、こちら、マックスウィンの地デジチューナーで移動中でも地上波が見れる。もっと言いますと、テレビキャンセラーを使わなくても地上波が見れる方法ということで、まあ、こちら非常におすすめの商品、地デジチューナー、HDMI 搭載の地デジチューナーのご紹介。それから、まあ、こちらです。このオトトリーで地上波を見るためのこちらのコンバーター。ご紹介を今回はさせていただきました。当チャンネルでは、まあ、こういったガジェット、かつ今まで皆様が問題に直面していた AI ボックスで地上波が見れないといった、まあ、そういった解決手法を見出す動画のコンテンツをお届けしています。今、フルセグで繋がっている状態なんですが、非常に綺麗に映っています。まあ、こういった改善策も含めて動画のレビューを等を行っておりますので、ぜひ興味のある方はチャンネル登録していただけますと幸いです。今後はノアボクシーを使ってエンタメ性を含んだガジェット紹介等もしていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それでは失礼をいたします。